りなりなけるなトルテネテラバカムエミチキテアチュワエトゥテネテラバカムエミチキテアチュワテネテラキテアチュワハレマエラモコプナマテネテラキテアチュワハロハライティキヤハアロハライティキヤハダンマキパクパクリテクヤアロハライティキヤハアロハトルナメナメヌヌイエキヤナケパイペラタカコノツマナコカケ